この放送は豊かな美しさを作る厚生化粧品、肩こりを和らげる指輪マグネットリング、アサヒビール、ヤクルト、浅田飴と国際児童年事業協会の提供でお送りします。ワールドカップ79名古屋大会の会場でございます。愛知県体育館です。6月の2日3日4日東京で行われましたワールドカップ70東京大会のあの感動と興奮はまだ生々しく皆様の胸に残っていらっしゃることと思います。あの東京大会が終わりまして何人かの選手は帰国をいたしました。残りました7カ国20人の選手が参加をいたしまして東京大会の美と技を再現してくれます。今フロアでは各国選手団の紹介が行われており、西ドイツ選手団でありますヨーレック選手、ドービック選手であります東京大会頑張りました。さて続いてルーマニアの選手団です。エミリア・エベルレ選手であります。ルーマニアのナンバー2と言われております。そしてナディア・コマネチ、3年ぶり名古屋の登場です。モントリオールオリンピックとはだいぶイメージが変わりました。さてこの演技会の解説はおなじみの遠藤幸男さんと小野清子さんにお願いをいたします。遠藤さん、小野さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて遠藤さん、東京大会ですね、はい、ワールドカップ、はい、まあ大変な成功だったと言えるんじゃないでしょうか。そうですね、新しい技術の発表もさることながらですね、はい、観衆が4万6000とかね、延べ人数、もう体操協会始まって以来ですね、まあ国際体操連盟はじめですね、日本体操協会の関係者も大変喜んでると思いますね。なるほどね。ところで小野さん、はい、いかがでしたか、小野さん、東京大会は。そうですね、やはり、はい、東京オリンピック以来15年目の大変大きな国際大会だったと思います。はいはい、また皆さんにもそれだけに選手が一生懸命やってくださったことで喜んでいただけたと思いますし ね、 なるほどね、私たち専門家にとりましては、はい、大変いい、まあ、生々とした勉強をさせてもらったと、両方にとって素晴らしい大会だったと思います。なるほどね。というわけで、まあ、東京大会のこれから美と技を再現してくれるわけでございます。ソビエトの男子選手アザリアン選手が紹介されております。そしてこの選手がリチャーチン選手であります。東京大会ワールドカップ見事優勝を飾っております。アメリカ選手のコナー選手が紹介をされております。最後に日本選手団東京大会は残念でした。しかし地元に戻ってまいった笠松茂選手、惜しみない声援と拍手です。ベテラン天本映像選手であります。日本は男子この2人の選手が参加をしております。各国選手団が今紹介されました。今年はご承知のように国際児童年でございます。この名古屋の演技会は国際児童年集中記念行事、世界と日本の子ども展開催記念に協賛いたしまして行われておりますが、世界の恵まれない子どもたちに日本体操協会、そして中日新聞、東海テレビから日本ユニセフ協会の橋本雅専務理事に募金の目次が今協定されております。贈呈者は日本体操協会の前田義則会長でございます。そして今日はこの会場にも中日青葉学園の児童交通維持ら200人を招待しておりまして、おそらくはこれから始まります駒根地木村の演技を頼みに胸を躍らせていることと思います。さあそれでは早速演技をご紹介することにいたしましょう。ルーマニアのエースダン・グレク選手29歳です。1976年のモンディオールオリンピックではルーマニアチームは団体で6位でございますが、ストラスブールの世界選手権では7位に落ちてしまいました。アメリカに抜かれております。ルーマニアのナンバーワンです。2回ひねり、1m71cm、66kg というグレック選手であります。まあ、遠藤先生、はい、この人がですね、はい、ルーマニアのナンバーワンって言われてる選手なんですが、はい、ちょっと足など膝などが曲がってるのが気になりますけどね。6種目の中ではですね、はい、彼は釣り輪に自信持ってるんですね。過去に世界選手権でも、はい、金メダルを取っておりますのでね、はい、やはり大変失礼な言い方かもしれませんが、
こういうグレック戦見ておりますと日本の選手のそのキメの細かさっていうのが何か感じられますね、はい、それはまあ素人でもですね、はい、さとなって理解できると思うんですけどね、はい、さあフィニッシュです。終わり技もちょっと平凡でありますダン・グレック選手29歳の演技でございました。この選手は回転釣りの得意の選手でありますが床運動はワールドカップの冬季大会は 9.20 という成績でございました。グレック選手の床運動でございました。床はあまり得意ではなさそうですね。そうですね、まあ、今回競技会ということでは競技会じゃありませんのでね、はいはい、まあ、いかにしてまとめるかということと、うん、それから、まあ、帰国を前にしまして、はい、やはり怪我のないようにというふうな配慮もある、はい、計算してるんじゃないですかね。なるほど、さて今度はソビエトの選手の床運動をご支配することにいたします。バレンタイ・ツルバノフ選手であります。1m65cm 62キロです。21歳です。今年のリガ大会の個人総合優勝者であります。ワールドカップ東京大会では個人総合15位、床運動は 9.25 という得点を出しております。最初の入り場に注目することにいたしましょう。マットが敷かれております。ウッドムーンサルト。まあ、この大会は演技会でございますのでご覧のようにマットが敷かれております。まあ、ソビエトのこの人が若手のホープなんですかね、非常に脚力のある選手でしてね、はい、まあ、東京大会でもソ連側の首脳はですね、相当期待しておったと思うんですがね。なるほど、まあ、途中崩れまして、はい、15位という成績ですか。そうですね、はい、で今床運動でやりました最初の入りですね、はいはいはい、これは後方1回半からのですね、はい、紳士やっておりましてね。なるほど、その後は前転に持ち込んでますね。なるほどなるほど、非常に点の対象になる技だと思います。なるほど、2回宙返りのフィニッシュでやります。変えこみますと2回宙返りのフィニッシュでやります。これはなかなかしかし見応えありましたですね。そうですね、まあ、ツルバノフにとってはですね、はい、後方の抱え込み2回宙返りというのは、もう1回宙返りの感覚でやってるんじゃないかと、まあ、それほどまでですね、はい、非常に安定しておりますね。なるほどね、まあ、最初の入り技私は思わずムーンサルトと言ってしまいましたが今遠藤さんの解説の通りそして最後は2回宙返りの抱え込み見事に決めております。ツルバノフ選手でやります。今度はアメリカの選手です。バート・コナー選手の床運動をご紹介することにいたします。まあ、アメリカチームにはトーマスという大変床運動に強い選手がおりますが本当2回ひねり20歳です。1m66cm 54kg オクラハマ大学の学生です。ワールドカップ東京大会では金総合第8位でございました。あー強いですね。アメリカティーンはしかし強くなりましたね。本当に強くなりましたね。12月ですか、はい、世界選手権もありますね、はい、ロサンゼルスの大会も決まってます、はい、まあ、それだけにこの体操競技に本格的に力を入れてまいりましたアメリカティーンです。2回ひねりです。アメリカのバート・コナー選手の床運動をご紹介いたしました。今年の10月にアメリカのフォートワースで世界体操選手権大会があります。まあ、今年のこの人が全米選手権者の全米選手権のチャンピオンでございます。アメリカンカップの優勝者がカース・トーマス選手。このバート・コナー選手は全米選手権で優勝を飾っておりまして全米のナンバーワンあるいはトーマス選手とナンバーツーナンバーワンを争う選手でございます。コナー選手のリカウンドをご紹介いたしました。さて今度は日本の剣持映像選手であります。剣持選手11歳になりました。日本の大ベテランであります。日本の体操を背負ってまいりましたこの剣持映像。あん馬も大変得意であります。東京大会では 9.30 とあまり振るいませんでしたがこの足の線の綺麗なところを見てください。あー大きな開脚両足旋回ちょっと詰まった。最初の出足は大変好調だったんですが下向き前転氷であります。剣持映像選手
最初の入りが大変好調だったんですが。そうですね、はい、私もそう思いましたね、東京大会の時は失敗してますのでね、はい、その接続コースじゃないかと。ただ開脚旋回ですね、相馬旋回、はい、ちょっと足が上げすぎた感じ。あ、そうですね、体重が後ろにかかりましたね。なるほどね、25、6の演技だったんじゃないですか。なるほどね、頑張りすぎましたね、はい。今度はソビエトの若手でございます、アザリアン選手でございます。アザリアン選手、ソビエト、アザリアン選手と言いますと、お父さんのアリアンさん、遠藤さんと大体同期の頃活躍した選手でございますが、アザリアン2世であります。アンバ19歳です。さあ、トーマス旋回、場内から思わず拍手。さあ、ここは頑張ってもらいたいところ。東京大会はあん馬で 9.60 出しています。あん馬も比較的得意です。見事なエドワルト・アザリアン選手のあん馬でございました。ケンモス君とは対照的な動きですね、はい、なんていうんですかね、はい、もうねちっとしたね、なんかその崩れるようで崩れない、はい、そういった動きで今日本当に最後までよく頑張ったところです ね、 それから開脚旋回ですか、はいはい、これ開脚旋回からですね、下向き転向をやってまたなおを開脚旋回する、はい、これがやはり彼のオリジナルだと思います。なるほど、今度は日本の笠松茂選手であります。ワールドカップ東京大会ではこのあん馬の種目で2位に入っております。東京大会ではこのあん馬が一つの鍵でした。あん馬ではきれいに成功したんですが、最後の鉄棒で失敗するというようなことがありましたが、大きなシェアです。頑張れ、これは決めました。日本の笠松茂、地元の愛知県体育館で見事な演技であります。いかがでしたか？そうですね、素人から見ますとね、はい、やはり片足交差、はい、あの辺でちょっと崩れかかったんですけどね、はい、よくそれあまり目立たないように修正できたと思います。なるほど、はい、笠松選手のあん馬を今スローでご紹介しております。アメリカ、さあアメリカのバート・コナー選手であります。79ワールドカップ東京大会種目別、このあん馬で優勝を飾っております。コナー選手のあん馬をご紹介することにいたします。腰の位置が大変大、大きな改革、両足旋回、いわゆるトーマス旋回と。アメリカのバート・コナー選手でございました。しかしこの選手は見るべきもの持ってますね。そうですね、今日の演技を見てまして、前半にちょっとバランスを崩しそうになった局面があったんですけど、はいはい、それ旋回の数を増やして、はい、バランスを取ってましたね。なるほど、さすがに ベテランだと思いますね。なるほどね、最後崩れたのは残念ですけども、やはり見るべきものはあります。バート・コナー選手、79ワールドカップ東京大会種目別あん馬で見事優勝を飾りました。選手、最後の部分でちょっと大きなミスが出ましたけれども、見るべきものがございました。コナー選手のあん馬でございました。のソビエトのピラトワ選手であります。17歳、この女装が大変面白い、新進の塚原であります。なんか見事なもんですね。そうですね、しかしひねりを入れようと思いますと、あと一つ高さが欲しいですね。ああ、なるほどね、はい、マリア・ピラトワ選手でございます。チェコのマレチコワ選手であります。この選手チャスロフカを見ているような気がしてならないんですけどね。あ、なるほどね、前転前中は
なるほどね、まあ、そういえば北京もやはりあのチャストラフスカ選手がいなくなりましたからだいぶ苦しんでますね。しかしあの非常になんていうんですかね、彼女の匂いがするという選手ですね、この選手は。なるほど、まあ、チャストラフスカ2世というところでしょうか、まあ、最後はちょっと尻餅を引っ掛けてしまいました。最後はワールドカップ東京大会の優勝者ザハロワ選手でやります。さあ層に入りました、スピードがあります。おお、最後はひねりが入りました、ザハロワ選手でございます。はい、スローで見てみましょう。前中から2分の1ひねりですね。なるほどね、はい、不審の前中で2分の1最後にひねりが入るというザハロワ選手、貫禄の演技でございました。やはり何か技のさばき方というのがちょっと抜けるような感じありますね。抜きんじているというのか、やはりひねりの切り替えというのは技術的に大変難しいし、はい、それを高さも幅もある演技としてこうやって表現できるということはやはり素晴らしいと思います。なるほどね。さて今度は女子の段違い平行棒をご紹介することにします。大変小さな選手が出てまいりました。1メートル42センチ、チェルナ選手であります。チェコの選手、この高い方バーが2メートル30センチ、低い方のバーが1メートル50センチあります。低い方のバーよりも低い選手です。大変小柄な体、日本のバーの間をくるくると、この辺前ですね、もう本当に男子の鉄棒の技が出てまいります。これは宙返り、コンテントからサークル、午前中であります。前ですね、なかなか内容的には非常に独創的に、はい、前半の方での飛び技で後方懸垂になるあたりとか、はい、それからシタルダあるいは本店統一の連続、うん、はい、内容的にも大変素晴らしいと思います。はい、ベラ・チェルナ選手でございます。まだ動画が残っておりますこのチェルナ選手です。さていよいよソビエトのメリが登場いたします。ネリー・キム選手であります。おととしの10月に結婚しました。相変わらず東洋人的な人懐っこいこの顔立ちであります。日本にも多くのファンがおります。ネリー・キム選手の段違い平行棒、途中であの低い方の場にポーンと飛び降りてくるのがありますね、はい、フルターンからあれはどうでしょうかね。いわゆるコントロールであって、そのここですね、これ、はい、うっと危ないところ、はい、ちょっと際どかったですね、はい、いわゆる技術的なものよりも精神的負担の方がまだ勝ってるくらいで、なるほど、難度的にはそれほど大きくない感じがいたしますね。まあ、本来ですと巻きつけて1回ひねって飛び出してくるんですが、今日はひねりが入りませんでした、はい、ネリーム選手であります。ネリーキム選手の段違い平行棒、まあ、この人はしかし相変わらず日本では大変人気でしたですね。そうですね、もうどこ行ってもキムさんは人気者ですね、はい、このフルターンから次の演技者ポーンと上に乗っているちょっと危ない部分がありましたが、はい、ネリー・キム選手でございます。キム選手は今年初めての公式試合だったそうです。コンディションの調整うまくいきましたでしょうか。奥様でありそして素晴らしい体操選手であるってことはずいぶん大変なことじゃないですか。ディスプリナプリルディスオーオーガニザーション。1976年モントリオールの白い妖精と言われました。その直後に日本に来ております。この愛知県体育館でこの段違い平行棒で2回10点満点を出しております。さあここから本来開脚前宙が入ってくるんですが抜きました。東京大会ではいいですね、このシタルダーはここですね、ここで失敗したんですがと。本店通りフットサークルから2分の1ねって後方中内容で、しかも堤防を越えてです。どうですか。やはり同じ技をやりましてもね、余裕というのか、はい、ゆとりがありますね、はい、非常にやはり高さといい回転の軸といい、はい、姿勢欠点技術欠点のない素晴らしい演技だと思います。なるほどね、まあ、世界選手権の頃には体もかなり太めでもうコマネチもこれまでじゃないかなどと言われてましたけども、はい、見事に蘇ってきましたね。素晴らしい立ち直りですね、はい、今
今年のヨーロッパ選手権でも優勝しております。ワールドカップでは残念ながらこの段違い平行棒のミスがたたりまして、個人総合優勝はザハロワ選手に譲っているわけなんですが、そのザハロワ選手がこれから演技を行います。ソビエトの新しい星と言われておりますザハロワ選手、見事ワールドカップ79東京大会では優勝を飾っております。ステラ・ザハロワです。ザハロワ選手の良さっていうのはどういうところにあるんでしょうか。非常にね、筋肉の反射がいいんですね。そして強い、はい、ですから普通の選手が堤防から攻防に移動する位置が一つ高いんですね、もう触れが入りかけてるという、はい、非常に反射が早いのと引きが強い、なるほど、ですからコントロールが本当に自分の意思通りにいってるんじゃないかなという感じがいたしますね、うん、なるほどね。まあしかしまたこの人も今年のアメリカでの世界選手権、それから来年モスクワでオリンピックありますね。まあソビエトの新しいメンバーの一人になるかもしれませんね。非常に確実ですんでね、はい、こうやりチームとしても貴重じゃないかなという感じがいたします。ザハロワ選手でございました。今度はルーマニアのもう一人の人、エミア・エベルレ選手であります。1m47cm38kg、コマネチニスと言われておりますように、技のさばきが非常にコマネチ選手に似ております。段違い平行棒です。この段違いでは見事優勝を飾っておりますエベルレ。男子のいわゆるシュタルダ、本戦倒立ピタッと決めています。開脚分の1ひねり飛び越し、ここまでは好調です。サークルから2分の1ひねって後方の宙返り、コマネチ選手と同じ折り方でやります。いかがですか。やはり前というのか強というのか体にも余分なものは何もくっついておりませんしね。はい、はい、非常に自分の意思通り効率よく技がいける、大変選手としても一番いい時期じゃないでしょうかね。なるほどね。まあコマネチの後はやはりこの人っていうことにルーマニアの場合はなりますかね。なんかさらにルーマニアではもう一人いるようですね。ああそうですか。はい、コマネチがこれこそ私の次だというのがなんかいるということ。ああそうですか。それからチェコのマトロコバさんに聞きますと、13歳の大変素晴らしいチェコの方の新星もいるんだと。そうですか、はい、次々と新しい星が出てまいります。もう生まれかけてるようですね。なるほどね、はい、エベルレ選手の演技でございました。東京大会は大変なお客様を集めました。まあ、国内の体操競技といたしましては史上空前の、この愛知県体育館もいっぱい入りますと大体1万ということになりますが、まずは本人と発表。さあアザリアン選手でいます。まあ、先ほどもちょっとご紹介いたしましたが、アザリアン2世、お父さんのアザリアン選手は大変この釣り輪が得意でございまして、お父さんの名前がついた技があるんですが、世界選手権の時は確かそのアザリアンという技を行っておりましたが、東京大会では見せませんでしたが、すぐ力技芯です。ちょっと揺れてます。ああちょっと揺れてました。これでどうやら落ち着きました。うん、すぐ客前挙、ここから力技でやります。これも決めています。フィニッシュはムーンサルトでやります。アザリア選手でした。ご覧になっていかがですか。そうね、彼が滞在中ですね、1回はね、これがアザリアンだと、はい、うちの親父のやったやつだというようなのをですね、はい、見せてほしかったですね。なるほどね、それがちょっと残念ですね。なるほど、ルーマニア、ワールドカップ79東京大会の個人総合優勝者でありますリチャーチン選手であります。21歳です。そしてこの釣り輪でも種目別優勝を飾っております。逆懸垂から上水平です。
前郷。このままご覧のように新腕のままです。通りです。強いね、この辺は本当に強い。より大柄な選手ですのにね、はい、肩の筋力があるんですね。本間も決めまして、車輪も決まり、ここまではいい。最後はあの屈伸から最後伸身になりましたですね。そうですね、はい。まあ、あれがもう一つ上に参りますとね、はい、あの伸身の2回中、今は1回目が屈伸ですからね。そうですね、伸身と比べますとちょっとレベルが落ちるということですが、はい、しかしそれまでのですね、あのあれは素晴らしいですね、特に今ちょっとスローでご紹介しましたが、新腕でそのままずっと通りするところはね、さすがにワールドカップ釣り輪の優勝者であります、アレクサンドル・リチャーチン選手の釣り。最後ご覧の通り、最初が屈伸、その後が伸身になります。2回の宙返り、着地ちょっとバランスを崩しましたが、まずは競技会でもかなりの高得点が出るのではないかという、そんな感じがいたしました。リチャーチン選手、釣り輪の演技終了でございます。リチャーチン選手はワールドカップ2連勝ということですが、当然今回連勝、2連勝を狙ってきたと思うんですが、この大会で心がけていたことをお聞かせください。Когда выступаешь на таких крупных соревнованиях, в общем-то, каждому стаду приходится очень готовиться. 世界選手権、そしてモスクワオリンピックでメダルの自信ございますか？ В этом я не уверен, но буду к этому стремиться. この平行棒は高さが1メートル75センチ、長さが3メートル50、直径5センチの卵型の平行した2本のバーを使用いたしまして演技を行いますが、まあ、リチャーチン選手は個人総合ワールドカップ79東京大会で見事優勝を飾っております。この平行棒でも種目別2位に入っておりますが、リチャーチン選手の平行棒です。ソビエト1メートル77センチあります。21歳、アンドリアノフに次ぎます。ソビエトの、おっと、上水平、第2のエースと言われております。客前強、内容書いてますね。あ、棒上の宙返りツイストです。2回宙返りです。ちょっと内容変えましたが、そうですね、書いてます。しかし、我々学ばなければいけないのはですね、はい、最後後方かがい込みの2回宙返りやりました、それがね、非常に高さがあって、しかもね、回転効率がいいんですね、はい、これは学ぶ必要がありますね。なるほどね、はい、この後ですね、はい、これからね、これですね、非常にいいですね、着地には非常に余裕があります。そうですね、確かに余裕がありますね。楽に着地してきたという感じがあります。リチャーチン選手であります。さすがリチャーチンという感じの平行棒が終わりまして、アメリカのバート・コナー選手の平行棒が始まります。21歳であります。1メートル66センチ54キロ。この平行は種目別で第4位に入っております。ワールドカップ79東京大会では第4位に入っております。今年のアメリカの全米選手権の優勝者であります。入り技は何か独創性がありそうですが、棒上の宙返り、この辺から、田んぼで、はい、浮き腰の姿勢、倒立してすぐ両方の場取りました。2回宙返り降りであります。バート・コナー選手であります。真ん中ほどで面白い技がありましたですね。そうですね、単調さからですね、はい、脱皮するためには、やはりこういった生き方の模索が大切だと思うんですね。なるほどね、はい、ここからですね、田んぼでのいわゆる浮き腰の姿勢になります。アメリカで世界選手権があります。
アメリカチームが本腰を入れてまいりました体操であります。このバートコナー、それからワールドカップ79東京大会で飛躍いたしました、トーマス選手、この2人でアメリカの体操を背負っております。アメリカチームのバートコナー選手の演技でございました。平均台の演技を行います。ベラチェルナ選手であります。1m42cm は大変小柄な選手です。まあしかし技は大きい技があります。この平均台はワールドカップ6位入賞。まず前半の見せ場、16歳です。後転飛び、後方の宙返り、場内からはひっきりなしにシャッターの音が聞こえまいります。いやー、中抜いてきました。何しろ10センチの台上の演技であります。もう一遍後方の宙返り、もう一遍、肩の前転、2回宙返り、手をついてしまいました。まあ体は小さいんですが、技はなかなか大きいもの持ってますね。そうですね。ただ連続ものが欲しいですね。ああ、なるほど。あと1つ連続ものが入りませんと、シャッターが切れるというのはある意味で決まり技が多いということにもなります。なるほどね。いろいろなものを取り入れた。なるほどなるほど。取り入れた内容の最後は2階の宙返りで降りてまいりましたチェルナ選手であります。16歳の演技でございました。演技者キム選手、メリー・キム選手です。さあ平均台をどうぞごゆっくりご覧ください。21歳メリー・キム、1m57cm、 47kg です。今日は茶色のユニフォーム、強靭なバネをこの人は持ってるって印象がありますね。足が強いですね。ただキム選手が行います後転跳びの技術と、はい、今新しく出てきている後転跳びの技術も違うんですね。あ、そうですか。しゃがみ方の足の使い方が全然違いますから、同じような技をやっても、はい、もう話そのものが違ってきてるという、やはり体操っていうのは大変な進歩をしてるんだなという感じがいたします。なるほどね。もう年々とにかく進歩しておりまして、もうかつてはこの台の上で宙返りをやるなどはそう考えられませんでしたからね。ちょっと抜いた感じもありますが、メリー・キム選手の平均台でございました。非常に日本人の顔立ちに近い顔をしております。お父さんが朝鮮系、お母さんがモンゴル系、まあ東洋人的な人懐っこさで日本には大変人気のあるメリー・キム選手の平均台でございました。キムが終わりますと、今度はナディア・コマネチです。3週間前に行われましたヨーロッパ選手権では史上初の個人総合3連勝を成し遂げました。のモントリオールの白い妖精から女性に変身をしたと言われております。市長のごとく蘇ってまいりました。ナディア・コマネチ、場内からも声援が飛びました。白い妖精当時の白いコスチュームであります、ナディア・コマネチ。後転飛びから後方宙返り、ピタッと決まります。
何か日本に参りましてからまた一段と細くなったような印象もありますが、筋金が一本入っております。昨年の世界選手権当時は体操に情熱を失ったのではないかとも言われておりましたが、前中から側中、後転飛びに返り毒、ひねりでやります。場内いけません。フラッシュが盛んに光りますけれども、これはいけません。ちょっと考えられないようなことが起こりますが、しかし素晴らしい演技だったですね。やはりどんなに難しいこういうタンブリング系宙返り系が入りましても、はい、流れが切れないというところがやはり他の選手とは一段とした違いを見せてくれてますね。なるほど。平均台の動きそのものが非常にスピーディーであるということ、これもやはり素晴らしいですね。はい。駒根地選手は東京大会では金2つそして銀1つという素晴らしい成績を収められたんですが、本当におめでとうございます。ダンパレビネクアムレムシモプリジンセタタテレスペクタトルロディントーテ。床で10万点を出したときに駒根選手の顔に微笑みが見えたんです、笑顔が見えたんですが、その時のお気持ち聞かせてください。Am fost bucuroasă, mai ales că cei doi de 10 au fost a 27-lea de 10 care le-am luat. で、これから世界選手権モスクワとありますけれども、今度どんな成績を目標なさってますでしょうか。Acum mă pregătesc pentru celelalte concursuri care le mai avem pentru campionatele mondiale de la Dallas și la sfârșit Olimpiada de Moscova.エベルレ選手の平均台であります。エベルレ選手は15歳であります。エベルレ選手はこの平均台でもワールドカップで種目別優勝を飾っております。何か足に磁石でもついてるんじゃないかと思えるぐらい微動だにいたしません。エミリア・エベルレ、技がまた彼女の得意技の一つです。これはウングラーヌがやっておりましたですね。なるほど。非常にバランス感覚がいいですね、はい。まあ、しかしそれを強さでコントロールしているということだと思いますけれども、後方の宙返りも決めています。ワールドカップの東京大会種目別ではこの平均台で 9.90 という高い点を出しております。この後後転倒立が入ります。はい、うん、こういう大変な技を難なくやるというのがいいですね。本当に何気なくこうやってしまうって感じしますもんね。難度の高い技が次々に出てまいります。さあフィニッシュ、屈伸の2回宙返り、惜しい、いやー惜しい、惜しい。それにしましても素晴らしい演技でございました。いやー中はしかし見せましたね。そうですね。しかしこの檻は今日一度も練習してないんですね。ああそうですか。ですからやはりやってないのはミスが出るということですね。なるほどね。私はですから今日はやらないのかと思ってましたら、はい、あ最後でやりましたからね。なるほど。まあこのルーマニアの選手、コマネそうですがエベルレもそうなんですが、平均台は本当によく練習いたします。もう途中どこも抜かないで練習をするというのが、これは大変いいお手本を見せていただいた。女子体操の花は何と申しましてもこの床運動でございます。15歳であります。曲はフレンチソンです。マルチコは床運動では種目別で第5位に位置をしております。ワールドカップ79東京大会です。さて最初はどんな技を見せてくれますか。マレチコワ選手です。
力があります。返り中前に決めました。最初にダブル宙返りが入り、真ん中で2回りも入ってまいりましたが、なかなかタンブリン系とは強そうな選手ですね。素晴らしいですね、はい、やはり試合じゃない実戦だからという抜きは全くありませんし、はい、もう全力を挙げてこのようないい演技を見せてくれるというのは素晴らしいことですね。本当だね。あ、素晴らしい最初の入り技の2回宙返りであります。今度はホラチェク選手であります。ハンガリーのホラチェク選手であります。長身の選手です。今曲が流れ始めました。おなじみの曲です。枯葉です。プロポーションも素晴らしいですし、何かこう目を楽しませてくれる選手ですね。そうですね、まあ、ポイントの上では、はい、タクネスはちょっと、まあ、メリケーだけですから無理だと思いますけど、はい、しかし動きとか、それからそのコレゴラフィーとしての、はい、まあ、構成面では大変学ぶところが多いと思います。なるほどね。ホラチャク選手の床運動をご紹介しましたが、さあ今度はマリア・フィラトワ選手であります。1m45cm、34kg、17歳レーニンスキー、クズネッキー、炭鉱の町の出身であります。最初の入り技が屈伸のダブル返りです。場内から思わず拍手。まあ、おなじみの曲が流れてまいりました。幸せなら手を叩こうです。曲の後で桜桜に変わってまいります。この辺は日本人の心をくすぐります。変わってまいります。ピラトワ選手は今回2通りの曲を用意してまいりましたが、
あります。まあ、ここで場内が拍手トントンと行きたいところだったんですが、場内手拍子です。ちらとはとお客様が一体となりました。この辺がスタートのうまいところ。ラトワ選手でいます。今までの中では一番大きな拍手、そして歓声でございます。場内に手を振っておりますマリア・ピラトワ選手でございました。最初の入るところの技であります。この技はおそらくシングルアブル宙返りのところだと思いますが、あれもう一曲やります。これは大サービス、全く違う曲です。使わないんでしょうか。ピアニストはソビエトの有名なピアニストベブリックさん。こういうのはちょっと見たことありませんね。女子の床運動は1分から1分半の間で演技を行わなければいけませんが、こう立て続けに演技をするのはもう大変なことであります。先ほどの曲とはちょっと違っております。どうもご苦労様でした。2曲立て続けに演技を行ってくれましたマリア・フラトワ選手であります。いやすごい、しかし小野さんスタミナでね。いやもう参りますね。こういうことはね、以前からお話はいつもしてるんですね。一回終わった後コーチの注意があるとすぐまた続けるという、しかしこれはもう模範囲ですからね。2コマやるということはもう並々の体力じゃないと思います。そうですね、驚きました。でもいいことを見られてよかったですね。そうですね、本当に。さて今度はザハロワ選手でやります。ザハロワ選手は上智に79ワールドカップ東京大会の個人総合優勝者、屈伸の2回宙返り。マットは敷いてありましたがピタリと着地しております。ソビエトのポピュラーミュージックのメドレーだそうであります。ザハロは15歳です。いやーこれもまた恐るべき新星であります。もう男子でもダブル中終わりに持ってくるっていうのは小野さん大変なことと言われてますね。どうでしょう遠藤さん、いかがですか。ね、全くそうです。遠藤さんも感心されるという。まあしかし本当に恐ろしい人が次々と小野さん出てくるもんですね。いやしかし技もすごいですけどね、ちょっと条件の悪い体のザハロにしては非常にエレガントなバレー的な動きが入っているということ、これも格好の一つだと思います。はい、ナディア・コマネチが舞います。1m61cm47kg。
京大会では10点満点をこの床運動で2回出しております。ああ、最初は2回ひねりに変えてきました。東京大会では屈伸のダブル宙返りを見事に決めておりますが、コマネチでした。まあ、ちょっと手抜きもありましたけれども、見せるべきところを見せてくれます ね。やはり素晴らしいですね、はい、この振り付けの方というのは30歳の男性の方だそうです、あ、そうですか、はい、この選手団全員の振り付けをして、くれているのが30歳の男性、モダンダンスバレーあらゆる、まあ、ダンスの技術を持っている人だということだそうです。なるほどね、まあ、そういう意味でもちょっと参考になるかもしれませんね、日本にもね。そうですね、はい、ちょっとしたひねり技でも素晴らしい高さを持っておりますナディア・コマネチ選手の床運動でございました。ナディア・コマネチ選手の今舞が終わったところでございます。放送席、はい、8日の日にでね、レッツスポーツで練習が行われたんですけれども、はい、練習の終わりました後、コマネチ選手がレッツスポーツにありますボーリング場でゲームをしました。そしてストライク2つ出しましてね、はい、まあ、この時は本当に嬉しそうに手を叩いて喜んでました。あ、そうですか、はいはい、演技ではめったに笑わないコマネチもやはり童心に帰ります。まだ17歳の若さですから、ボーリング楽しんだようでございます。ナディア・コマネチ選手の演技が終了いたしました。それでは男子の、さていよいよ男子の鉄棒でございます。床運動が女子体操の花ならば、男子の体操の花はこの鉄棒でございます。西ドイツの選手です。フォルカー・ロービック選手、1m72cm、69kg は24歳、モントリオールのオリンピックにも出場しております。ストラスブールの世界選手権は個人で17位であります。シュタルダー、鉄棒の最近の特色はやはり中技なんですが、大きい中技はおっとあまりないようですけれども、印象ありますね、物足りないですね、最後加害込みの後方2回中っていうのはやはり、高校生レベルだけども、ね、なるほどね、まあ、今日は演技会ですので、はい、この辺もそうですね、スピードがありますよね、背の下だ、はい、ロービック選手の演技でございました。2番目の最後の部分でございます。さあ、ピーター・コバチ選手の登場であります。中技にご注目ください。中技にストローマン宙返りというのが入ってまいります。これはとにかくこの人しか演技を行うことができません。中技でこれを行うのはこの人だけ。素晴らしい大技でございます。さあ、それが成功するかどうか。成功すれば場内おそらくうなると思います。これです。あー、失敗。出ませんでしたね。そうでしたね。ちょっと高さがなかったんでしょう。はあ、手を出した時にはもう鉄棒だったんですからね。なるほど、はい、もう練習ではいいとも何気なくやってしまうんですけれども、恐ろしいですね、恐ろしい技ですね、しかし、ちょっ
っと残念でした。小橋選手、中技のストローマン宙返りは失敗であります。取り方は前方の2回宙返りから2分の1ひねりでやります。フィニッシュは決めましたが、中技失敗は残念。もう一回やってもらえませんか ね、 そ、 うですね。そんな気持ちですね、はい、私も一度見せませんのでね、はい、一度見たかったですね、3番目の、ちょっと残念な気もいたしますが、このこれです。これで懸垂できれば大成功というところなんですが、残念ながら失敗でございます。今度はアメリカのバート・コナー選手でやります。この辺がですね、はい、アンバー、それから平行部なんかにも見られますね、彼の特徴みたいですね。なるほど、ま、もう終わりですね。あ、なるほどね。まあ何かこの小技をこうつないでいくというタイプですね。最後に銀河宙返りと言います。最後は銀河宙返りを見せております。宙返り1回ひねって再び宙返りをする。この最後の部分をあるいはご覧いただけますかどうか。これです、選手の演技でございました。これが銀河宙返りという折り方であります。アートコナー選手でございます。さて今度はツルバノフ選手、フィニッシュで先ほど練習で3回宙返りやってましたですね。おそらく最後は3回の宙返りをやってくれると思います。開脚背面飛び越しはトカチェフでやります。ツルバノフ、さあフィニッシュです。1回2回3回宙返り着地成功。3回宙返り、ツルバノフ、なかなか見応えありますね。そうですね、東京大会では大きく前崩れてますのでね、はい、まあ、それにしてもちょっとやはり前流れてますね。あ、なるほどね、1回2回3回の宙返りであります。今年のリガ大会の個人総合優勝者でありますバレンタイン・ツルバノフ選手、1メートル65センチ60キロの演技でございました。最後の演技者は日本の笠松氏であります。ワールドカップ79東京大会はこの鉄棒で失敗してるわけなんですが、この鉄棒失敗さえなければ個人総合優勝ということだったんですが、シュタルダです。またちょっと動きなくなりましたが、あの駒落としてますね。あ、そうですね、はい、トカチェフも抜きました。このスピードのなさがいつも気になるんですがね、はい、でも今日はアウトとスピードありますよ。今あのブローニーはですね、崩れましたけど、はい、月面でしょう、はい、月面宙返り降りでやります。ムーンサルト、笠松茂、やはりあの中技で今やってます開脚回転飛び越し、今日は抜きましたが、これをやはりもう一つしっかり勉強しなきゃいけないんじゃありませんか。そうですね、それはもう言えます。はい、まあ、本当に最近の一つの鉄棒の特色というのは、先ほどのあのストローマンの宙返りでもありますように中技になってきましたね。東ヨーロッパの方からですね、はい、もう最近輸入されてますので ね、 なるほどね、日本も頑張らなきゃいけないと思います。はい、もう本当年々進歩しておりますこの鉄棒の技。ちょっと残念なのはあの小橋選手のローマン宙返りの失敗でございましたが、できればもう1回ぐらいお願いしたいところなんですけれども、そういうわけも参りませんし、これで全選手の演技終了でございます。ワールドカップ初出場でそして2位という成績、おめでとうございます。どうもありがとうございました。でもやっぱりちょっと残念ですね。はい、あの鉄棒で、まあ、失敗したのが非常に残念です。やはりプレッシャーってかかるものですか。そうですね、かえってあの慎重になったのが試合に結びついたような気がします。あの、まあ、皆さんお年ご存知だと思いますけども、笠松選手今31歳、次のモスクワ五輪まで頑張っていただけますでしょうか。あの、できるだけ頑張りたいと思ってます。はい、ファン代表して期待しております。どうもおめでとうございました。
さあ遠藤さん、はい、まあ、これでですねワールドカップはですね全競技終了ということなんですね。演技会を入れましてもね、はい、もう選手たちは買いばかりになったわけですが、はい、この大会を振り返って総評を一ついただきましょうか。はい、やはり下位日本の選手にですね、はい、やっぱりやらなきゃいけないんだと、うん、そういうふうなファイトをですね、はい、増した大会でもあると思います。なるほどね、はい、うん、ところで世界選手権がですね12月に遠藤さんあるわけですよね、はい、この3つはいかがですか。そうですね、まあ、ベテランの中にですね、はい、何名が中堅あるいは学生のレベルで入るかということがですね、大きな興味あるものだと思うんですね。はははまあ、とにかく今の学生の馬力のあるところをですね、入ってきてほしいっていう気持ちありますね。なるほどね、大いに頑張ってほしいものだと思います。一方小野さん女子の方なんですがね、はい、このところどうも女子の方はのレベル的にちょっと低調という感じがするんですがね、前橋のことはいかがでしょう。そうですね、やはりダブル宙返りが入りませんと、はい、世界には入っていけませんし、それが平均台と床においてそれをもし